百人一首大江の千里23中。月見れば千々にものこそ悲しけれ、我が身一つの秋にはあらねど。月を見るとあれこれ霧もなく、物事が悲しく思われる私一人だけに訪れた秋ではないのだけれど、哀愁などの愁の文字が秋の心物悲しいという意味なのですね。平安時代も今の時代と同じ綺麗なお月様を見ていたんでしょうね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。